おはようございます。そろそろ時間です。早く起きてください。朝ごはんできてます。あと5分。もう、甘えん坊さんですね。ほら、気持ちのいい朝です。ちょっと天気悪いですけど。ほら、早く準備してください。ご飯冷めちゃいます。もう、一緒に食べようって言ったのに。どうしよう。全然起きない。こうなったら実力行使です。布団めくりますよ。いいから起きてください。どうして起きないんですか？起きないなら私も一緒に寝ちゃいます。いい加減怒りますよ。まったく、私がいないとちゃんと起きることもできないんですね。本当にしょうがない人です。